Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Something to save us, close but we're strangers. Feel like we're far apart.皆さん、おはようございます。寝起きです。今日はゴールデンウィークなんですけど、パパがいないんだよね。今日はヒート2人ということで、なんとなく本当に超適当なんだけど Vlog を回したいと思います。よかったら最後に見てみてください。それではどうぞ。今日はホットケーキを作ります。食器洗ってね。ほい、パパ、はい、せーの、牛乳ぽい。ちょっと一緒混ぜよ。ちょっとよ、あれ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 、よし、1、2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 、
いただきます。いただきます。美味しいですか？みーちゃんも作ったもんね。今日はパパがいないからフルーツもりもり。ダメだね。だからご飯食べたんですけど、今思えば昨日私娘を寝かしてから風呂入ろうと思ったら入ってないなということで、ちょっと娘には YouTube タイムしてもらって、その間にパパッとお風呂入っていきたいと思います。汚いよね。やっぱお風呂上がりました。あー、すっきりした。スキンケアをします。今ね、これ拭き取り用なんだけど、これグーダルのグリーンタンジェリンビタシートナーパッド使ってます。今日は日焼け止めをたっぷりちゃんと塗るから、朝から美白系のものでやってます。で、これ拭き取り用だからなんかクルクルしていいんだけど、私はあんましないかも。はい、美容液なんですけど、ビタミン C 系、この N オーガニックを今試してて、で以前から使っているこちらの美白系のマニョのガラクナイアシン2.0 エッセンスがあるんですけど、朝はこっちしようかな。なんかね、このマニョのねものはね、やっぱりねすごい良かったなって思った。美白系のものにしてはね、結構やっぱ保湿力があるから好きかも。やっぱりもうすぐなくなりそうなの見て、ほら、やっぱこっち使おう。なんか保湿の美容液として考えるんだったら保湿力は足りないんだけど、美白の割にはっていう感じで改めて好きだなって思った。で、効果がめちゃめちゃすごいあるっていうわけじゃないんだけど、敏感肌とかでも使えるぐらいお肌に優しい処方になってるので、多分これからの時期使いやすいんじゃないかなと思います。メイクします。なんかヒーのさ、着替えとかいろいろやってたらめっちゃ遅くなった。あと家事とかで、今日は、はい、安定のこれ最近ずっと使っているこちら使います。パラドゥのバスガード UV の日焼け止めなんですけど、なんかね、会社員 J チャンネルの A ちゃんっているじゃないですか。その A ちゃんがスポンジで塗るとムラなく綺麗に塗れるっていうのをね、動画で言ってたのを思い出して、いつも手で塗るんですけど、スポンジで塗ります。あ、伸ばしやすい。本当だ、伸ばしやすい。え、めちゃめちゃ伸ばしやすいんだけど。今日はね、バーバとジージとひーちゃんと4人でピクニックに行くので、あいにくの曇りなんだけど、まあ行ってきます。いやーん、美味しそう。バーバがお弁当を作ってきてくれました。家で食べる、あいにくの天気なんで。レンコン、レンコン、大好きなレンコン。卵焼き、唐揚げ、ブロッコリー、おにぎり、なんか野菜。いただきます。召し上がれ。おにぎり。おにぎり。おにぎりどうぞ。あ、うまっ。うん。どうした？ねえ、これ。
かも。やばいやばいやば。めっちゃ一部だ。ね。おいしそう。うわ、おいしそう、めちゃめちゃ。おいしそう。やば。あ、おいしい。あ、うま。うまい。おいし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 い。うん、ママスこれ、うん、公園から帰ってきて肺がめちゃめちゃ待ってて、もう速攻メイク落としました。今実家にいるんですけど、そう、前ね親におすすめしたこれエリクシールのねバランシングバブルっていう洗顔があるんだけど、これやっぱめっちゃいいね。久々使ったけど顔色がなんかトーンアップしたような気がする。いい感じね、見えるかわかんないけど、ここにね、多分肺によってニキビが一個できちゃった。つらみ。そう、本当に妊娠してからね、敏感、ちょっと敏感気味。ね、すぐニキビできるようになっちゃった。